くしゃみ我慢。喉が破裂するぞ。電車だからって鼻つまんだ。それ、口の中で爆発起きてるわ。くしゃみは時速 300km の衝撃。行き場失った空気。どこ行く？全部、喉や鼓膜に直撃するわけ。実際に気管に穴開いた人もいる。鼓膜が割れるなんてザラにある。マナー守って体壊すとかアホ。爆竹を口で暴発させるのと同じ。出走になったらハンカチで覆え。絶対に無理やり止めるなよ。くしゃみ止めて耳キーンだった人。それ、鼓膜の悲鳴だわ。コメントであるか教えて。